スイトンアメシコ。全てかわすのはさすがのあなたでも不可能。まあそうでしょうね。あなたとはこうして本気でやり合ってみたかったのですよ。サメ肌もいつになく喜んでますね。スイトン水光弾の術、フトン老化球の術。終わりだ。シャリンガンならこの霧の中でもわずかな影を捉え背後から襲うことができる。お見事と言いたいところですが、それを読んだ上での水分身というわけか。相手の背後を取るのにここまで苦戦したのは久しぶりです。嬉しいですね。あなたがその同日アマテラスを繰り出そうとするほど本気とは。ですがその同日はチャクラを消費しすぎる。この後のサスケ君との戦いに響くのでは。やれやれ、ここまでにしましょう。私もあなたのその覚悟で満足することができましたからね。元より俺の望んだ戦いではない。さすがですね。この私に冷や汗をかかせるとは。サスケとは二人きりで戦いたい。他の者たちの足止めを頼む。いいでしょう。しかしずっと行動を共にしてきたあなたとここで別れるのは寂しいですね。サスケ、お前の目は見抜けていたのか。貴族殺しの汚名を着てまで守らなければならなかった、その思い。俺の修行を見てくれる約束だったの。ちょっと用事があってな。許せサスケ、また今度だ。父さんは兄さんのことばかりだ。俺が疎ましいか。別にいいさ。忍びってのは人に憎まれ生きていくのが道理ってもんだからな。ただ
お前と俺は唯一無二の兄弟だ。お前の越えるべき壁として俺はお前と共にあり続けるさ。たとえ憎まれようともな。それが兄貴ってもんだ。最後の最後まで、その命が燃え尽きる最後の瞬間まで、イタチはお前のことを、内浅助のことを案じ、そして全てを最愛の弟のために、たった一人お前のためにかけ、それでもイタチは笑って死んでいった。これがイタチの真実、お前の兄の生き様だ。